あなたと出撃するのはこれで3度目ですね。少し慣れてきました、エイブ。システム戦闘モード起動。始めるよ、ビジター。伝えた通りだが、案内は任せな。あんたには恩を売っておくのも悪くない。リフトで登った先はグリッドのてっぺん、外角に当たる区画だが、残念ながらそこは私らの縄張りじゃない。わかるかい？封鎖機構が衛星軌道から睨んでやがるのさ。ドーザーってのは総じて頭のネジが緩い。度胸試しに向かうやつもいたが、結果はお察しさ。上層に到達しました。マーカー情報を送信します。カールの言う通り、このコードは封鎖衛星の狙撃圏内になっているようです。立ち入り禁止区域への侵入者を検出、対象を排除します。封鎖機構の警備システムを動かす。通常の機体ではない。
能力に使うなんて。面白いものを見せてもらったよ、ベジタ。さて、本来の目的に戻ろうか。さっさとコンテナに乗り込みな。操作はこっちでやる。よし、始めるよ。ところでビジター、あんたあのウォルターに飼われてるんだって。主人を選べる犬はいないが、それにしたってあんたは運がない。全く同情するよ。ああ、それからもう一つ、こいつはあくまで物資輸送のための代物だ。友人で打ち出されるのはあんたが初めてになるだろうね。レイブン、ああ、あなたには見えているのですね。このルビコンを滞留するコーラルたちの声が。ウォルターの見立ては当たっています。コーラルはこの捨てられた極地のどこかに。人間 C4621 通常モード移行。新着メッセージ一件。621、中央表現に到達したようだな。俺の方も野暮用が片付いたところだ。アーキバスは別ルートで現地入りし、調査部隊を展開しようとしている。ベイラムもお前の先行調査を受け追いついてきたらしい。場所が変わっても企業たちのやることは同じだ。お前はそれを利用しろ。